はい、どうも、ラギです。本日はスプラトゥーン3の鮭です。で、この鮭は、サーモンランっていうスプラトゥーンの中でのバイトのゲームなんですけど、この金のイクラをさ、あのカゴの中に入れるじゃないですか。で、金のイクラって、じゃあどのくらい距離届くのかなっていうと、ここの線ぐらいなんですよね。この線ギリギリで投げると、入るか入らないかぐらい、今入らなかったんですけど、結構、届かないなと思う人いるじゃないですか。右足こんぐらいかな届かない。で、この届かない距離でも、じゃあどうやって、あのカゴに、あの金のイクラを届かすかっていう、今回はそれをね、届かし方を教えていきたいと思うんですけども、まず、ジャンプして投げる。まずジャンプして投げると、飛距離っていうか、なんだろう、高さが変わるから、今、あそこで、ちょっと届かなかった金のイクラも、ジャンプして、投げることによって、ほら一応入るようになるんですよ。一応ジャンプ、マジでジャンプ投げするだけなんですけど、それで距離は伸びます。まず第一つ目ね。もうちょい下がってもいけるかな？こんくらいできるかな？はい。はい、いけました。ジャンプ投げが有効でございます。で、もう一つは、左スティックを倒す。前に進んでる状態。理科の実験で言うなら感性をうまく使った状態で投げると、遠くと、届くんですよね。で、この距離、座った状態でもジャンプしなくても、前に進んでる威力と、投げる威力で、投げれます、いけます。ほら。ということで、これが二つのやり方なんですけど、もっと、うまくなってくると、やりやすくなってくると、ジャンプしながら、こう感性で投げることができて、今ちょっと多分入ったよね。ほら。さっきまでこの距離しか届かなかったのが、この距離でもいけるようになるんですよね。イカ状態で、ちょっと待ってね。イカ状態で、ジャンプして入れる。ほら。距離がね、線1個分変わるんですよね。ほら。ちょっとね、勢いで前には出てますけど。ほい。あ、届かなかった。届かなかったけど、はい。こんな感じで、前に入力して、ジャンプすると一番届くかな。はい。でね、さっきね、編み出したんだけど、また関係ないんですけど、イカロールしてから投げるみたいな。これもできたら結構伸びるんじゃないかなって、距離が、思ってます。はい。これも取り入れていきましょう。今回は。ということで、とりあえず、一戦、やっていきたいと思います。さあ、やっていきましょう。本日はうなチャンネルプラスで、ひえおさんがね、サーモンランに入ってきてくれたので、協力して戦っていきたいと思います。彼は、よく俺のチャンネルを乗っ取ろうとしてくる、なんか変なやつなんですけど、今日はサーモンということで、戦いではなく協力ですね。金の弾を入れたいんだけど、このカゴの中に。とりあえず、みんなやっていてくれてるから。投げなくてね。そのまま自分の力で入れちゃうのが一番なんですけどね。あー、ありがとう。モグラ倒してくれたので、普通に入れちゃいましょう。投げる必要ないのが一番。このモグラを連れてきて倒すってのが、今までのスプラ2のやり方だったじゃないですか。そのスプラ3になった瞬間に、投げることが加わったので、みんなね、こう、ほら、こうやって投げるのが、投げたくなっちゃうんですよね。で、この距離も、届くのかな？あ、届いたジャンプすると届くんですよ。これいいでしょ？なかなか。危ない危ない危ない。おい、いいえ。しっかりと、入っていく。どの距離からでも入れれるように、練習しておくと、本当にやばい時とかに活用できたりするので、やっぱ練習あるのみ。よし、これ乗ろ。はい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 。よいしょ、これ向こうに投げとこっか。で、一人でいっぱい運びたいけども、でもなんかゴールしてくれてますね、ほとんど。ノルマ行ってるから、死なないように逃げるだけだ。無理。こう、距離が伸ばせるのは、いいと思うので。本当にね、鮭が絶対勝ちやすくなると思うので、やりやすくなると思うんだよ。はい。はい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 。これ上に投げとくか。ほれ。拾った人が誰か入れてくれるはず。入れてくれた？ありがとうありがとう。
このなんか投げれるとね、やりたいこと増えるので、楽しい。てか、シャケナダムってスプラ2にもあったステージなんですけど、なんか、変わらずって感じ。スプラ3の要素がないので、まあ、せっかくね、せっかくまあ、ノルマ、金のイグラを入れる実況撮ってるので、何かしらスプラ3の要素を入れていきたい。よし、この柱はスプラ3要素だろう。これ返す。ダメか。よし。この距離入るの強くね。でももちろん上からも入ると。いけないっすね。あそこのモグラ連れてきた方がいいかな。倒しまーす。はい、ナイス。あ、待って、インク出ない。これ俺入れる。オッケーオッケーオッケー。まあ、投げないことが一番なんだけど。ぶっちゃけ投げない方がいいよね、みんなも。思ってるよね。インクなくなっちゃうもんね。なんかいいよね。あ、危ない。これさ、ちょっとあっちに移動しよう。で、さっきこっち倒してからの、これ頭いいでしょ？イエー！水に落ちた。下水だったんかい。ひどいやつだ。ひどいぞ、今の。あ、頑張れ。ナイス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 。そう、ジャンプ。鉄球がさ、今作強いと思うんだよ。みんなはもう思ってるでしょ。一番厄介なの鉄球だと思うんだよ。ジャンプで避けれるとはいえ、ジャンプで避けながらこの鮭たちを倒すのって難しいじゃないですか。先に倒してあげたい。オッケー。しかも硬いしね、体力。うわ、やばい。この波状攻撃がなかなかやらしい。はい、ナイス。開けてる、広いとやりやすいですね。あとちょっとダイナモローラーが僕苦手なので。ダイナモを使うとちょっとやられちゃうので。気をつけていきたい。ストライスストリンガー。ストリンガー。ストリンガー？トラストリンガー。略した。あ、やった広い。広かったらぶっちゃけやりやすいので、正直引きつけたいから、ちょっと味方引きつけようか。オッケーオッケー。みんなもそういう意識だな。まあ、投げるのはね、教えたんですけど、極力、本当に近くで倒して、投げずにインク消費をせずに、入れるのが一番なので。あー、やめて！どこで落としとこう。あー、殴られちゃった！落としたかっただけなのに。あー、ありがとう。よし、近場で倒そう。やっぱ地元って大事じゃないですか、皆さん。地元に愛着が湧くじゃないですか。あ、これ入れる。地元を大切にするために近場で倒すという。あ、これ、落としてあげて。登れれないか。まあ、いいや。わーお！うわー！あ、でも地元でいっぱい倒せてるよ。これもうサメちゃんでいいです。サメちゃん塗った。ナイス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 。あ、モグラもナイス。え、ここめっちゃ溜まってる。めっちゃ溜まってる。最高！もう最高ですね。まだサメちゃん一匹残ってるので、もうとりあえず入れちゃいましょう。数えぐいことないですよ。ほい。ほい。まあ、投げないのが一番なんですけど。よし。はい。みんなナイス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 です。もう44個だって。まあ、サメちゃん使いたい。せっかくなのでサメちゃんも使っていきたい。ここでいいや。オッケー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 。入れろ。あ、誰か。50。ほら。50だよ、50！ 近場で倒すのが最高。別に投げる必要ない。みんな投げるの教えたけど。あくまで、ちゃんと入れましょう。そしたら勝てる。50はやばいっしょ。ありがとうございました。なかなか、強かったな。合計118ですね。結構入れられたと思います。ありがとうございました。